どうもピコマです。やってきましたよ。本日令和3年11月17水曜日、今午後1時ぐらいですね。対馬屋緑地でございます。気に入っちゃいましたね、この場所で。平日誰もいないかと踏んだら一人いましたね。まあしょうがない。声を抑えてやっていこうと思います。ザ・ニューギア紹介。岩谷カセットガスニアコンパクトバーナー。今まで普通のカセットコンロを使ったんですが、屋外の風の中ではちょっと辛いということでね、買っちゃいましたよ、バーナー。かっこいい。なんかやっぱこれ俺の知人が持ってるやつと同じっぽいな。知人というか俺のバンドのドラマーなんだけど、なんかピッカピカで、ここにカセットガスを差し込むわけですね。どれが正解なの？これが正解ですね。はいはい、そういうことね。この状態で、ここにどこにでも売ってる岩谷さんのカセットガスをね差し込みますと、抜きとかあんのかな。こうか、はまりました。カチッと。ちょっとカメラの向き変えましょう。続きまして、このまま着火するとバーナーの上に缶の上に熱が伝わっちゃうとあんまよろしくないということで、この防熱板ですね。岩谷専用。こんなちっちゃいの？ちっちゃいです。割と重量感ある。うわ、磁石式。水に差し込む。そういうことか。これで熱は防げるんでしょうかと。不思議なもんですが。このプラスでまずガスをちょっと出して、これで着火すると。つきましたね。ついてるか。ついてるこれ。ついてますね。ゴーッとついてます。一旦消します。そしてもう一つ用意したのが、このままだと、じゃここにこの要は夜間とか乗せるわけですが、若干バランスが悪いということで、こちらフューチャーホックスさんのなんつったっけな、五徳、こちらこれをね、これで超安定するわけですよ。全部この形になります。なんかおしゃれ、シャレオツ。これでちょっとお湯沸かします。お湯沸かしてね、最近僕はこのスープを飲むのがちょっとマイブームですね。
今日ね、私のね、いつもやってるスタンダードなメニューをね、一人焚き火レシピをね、レシピコース料理をね、紹介していこうかと思いますよ。さあ、この状態ですね。すごい安定感。そうでもねえぞ。そうでもねえ。どれが正解なんだろうね。これで安定か。これで安定っぽいな。はい、着火。どのぐらいで沸くんでしょうね。これはもうとりあえず一杯決めにいっちゃいます。にゃん、お疲れ。あー、うまい。すげえ火力、一瞬で沸きそうな気がする。今までのカセットコンロはね、やっぱ家庭用だからね、全然沸かなかったですよね。まあ無論こう飲みながら、これからしこたま肉を食うわけなんで、サラダを食います。ただ悲しいかな、今日ねドレッシングを忘れちゃってね、しょうがねえ、焼肉も取れてもかけるか。焼肉食う前から焼肉の味を味わうことになりますが、まあこれはこれでうまそうだな。じゃあまずはサラダでね一本傾けようと。いただきます。それは焼肉味ですよ。ではカメラを火の方に戻しましょう。そうそう、もちもち燃えてきたかな。あ、燃えてる。キャン。さあ始めとしますか。要は焼肉なんですが、ピーコマコースということで、まず皆さん引かないでいただきたいんですが、必ずこのワンパックを食べます。牛脂豚焼肉セット、おそらく 2,3 人前はあろうかという、こいつを食べる、お察しの通り私にとっては、ペロリでございます。余裕で食べれます、こんなもん。だからかみたいなことをね、皆さん思ったでしょうか。まあと言いつついつも最初のものちょっと残ったりするんですが、でしかも今日はちょっと初チャレンジしたいことがありまして、こいつは一旦置いといて、コンビニで買えるシリーズスモークタン、これはね焼いたら普通のタンになるんじゃないかなと。皆さん自分で焼肉やり方わかると思うんですが、タンはねやっぱ高いんですよ。ちっちゃいパックで500円600円するんでね、
これがもしもタンの味になれば儲けものですね。これにこの冷凍の刻みネギ、これをぶっかければネギタン塩になるんじゃないかなと。トング忘れた。最悪。もうやっぱそれはタンです。ぽいぽいぽい。ぽいね。ちょっとかけすぎぐらいがいいでしょ。すっげえっぽいね。ネギタン塩。しまった。ひっくり返しからもそれ見てるから。さっきのサラダの皿をもうタレ皿にしちゃうとここにも少なくてエコですね。じゃあもうちょっといかせてよ。うまそう。うまそうじゃない？焼肉屋さんの単勝にはなりませんでした。冷たいまま食うよりもね、うまいですよ。でもまあよく焼けばタンちゃうわけよ。焼肉のタレにニンニクも足します。おお、ニンニク臭い。まあ別に誰かとキスするわけでもないしね。はい、どうも。今のと先ほどお見せしたパックの肉を半分ほど食いまして、ここでピーコマコースはちょっと変化をつけます。もう毎回必ず買ってる食材ですね。生しいたけ。安いですよ。これで98円。今日はシンプルに焼いていきます。酒が進むんですよね、これは。しいたけはね、この尻尾をむしり取ってくべて焼きます。むしり取ってくべて焼きます。そうそう、しいたけが若干汗をかいておりました。そこにお醤油。この醤油が沸騰したら OK ですね。バターとかあってもいいですね。
人が2人じゃなくて全員